こんにちは、対馬真心水産の相太です。今回は対馬アマダイの開きの紹介です。どうです、大きなアマダイでしょう。これで30センチぐらいあります。真心水産では対馬の北は上対馬町で水揚げされる紅王と呼ばれる赤アマダイを使用して一夜干しを作っています。この黄色いラインが新鮮さの証です。美味しいのはもちろんのことですが、脳に残るあの焼いた時に香る何とも言えない香りが対馬アマダイの開き、相太流の特徴です。どうですか、ぜひ一度召し上がってみてください。詳しくはホームページの方をご覧ください。よろしくお願いします。待っています。